はい、どうもメイチャンネルです。本日私はですね、こちらヒルトン東京お台場さんの方にねやってきておりまして、本日からね一泊お世話になろうかなというふうに思います。今ね13時半なんですけど、ちょっとね早いんですけれども、チェックイン手続きをさせていただいてですね、まあもしねチェックインできなければ荷物だけを預けてですね、この後レイ君を迎えに行こうかなというふうに思います。じゃあね早速向かっていきたいと思います。行ってまいります。はい、無事に、ね、チェックイン手続きが完了いたしまして、大体、ね、あと10分ぐらいで鍵を、ね、準備していただけるということなので、これから、ね、エグゼクティブラウンジの方でちょっと、ね、休憩しようかなというふうに思います。はい、ラウンジの前は、ね、こんな感じでお正月っぽくていいですね。じゃあ、ね、ラウンジの方に入っていきます。はい、ラウンジはね今こんな感じでですね、お菓子類ですね、ちょっとねジュースとかいただいて休みたいと思います。はい、じゃあねラウンジ来ましたけど、もうあとね5分ぐらいでルームキーねできると思うんですけど、これだけいただいたら行こうかなと思います。ピーとポップコーンだけいただきます。はい、本日はね11階の1119号室となっております。はい、本日ねこちらの1119ゴスとなっております。じゃあね早速入っていきましょう。はい、カードはね差し込むタイプになってます。はい、ではねざっくりバーッと見ていきましょうか。まあ玄関ですね、収納があって水回りという感じですね。はい、でお部屋です。まあ、こんな感じですね。いや、眺望はでも入ってね右の方に行きますんで、わりかしね眺めはいい方じゃないかなって個人的に思いますけど、はい、こんな感じのね眺望です。いかがでしょうか。ちょうどね東京タワーが土正面という感じですね。ピンポン来ました。はい、ちょうどね荷物が届いたみたいです。じゃあねこれからお部屋の方ざっくりね詳細見ていこうと思います。はい、じゃあねまず玄関の方ですね、今ちょうどね荷物が届きました。まあ、こんな感じでね白を基調としました、ヨーロピアンな感じしますね個人的には。どうでしょうか。で入っていただいて左手にね、まあ、姿見までとは言いませんけど、まあなんとなくね服装がチェックできるような鏡がありまして、右手側もですねこのように鏡があります。でちょっとしたね物を置いていただくことができるね台がありまして、で引き出しがね結構あります。なんか入ってたかなここら辺。ちょっと下から行きましょうか。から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 全部からでした。はい、っていう感じでねちょっと体で押し戻しておきましょう。そしてちょっと進んでいただきますと、こちらがねクローゼットですよねきっとね。はい、じゃあこちらの方開けていきましょう。はい、こんな感じでですね上に枕とかね布団がありまして、でハンガー、そしてシューブラシだったりとかセキュリティボックス、セーフティボックスがねこのようにあります。はい、でアイロンとスリップがねこういう感じでございまして、でパジャマですね、はい、こういう感じであります。これはね確かワンピースタイプだったかなと思いますね。
ここら辺はね特段何も入ってございません。はい、まあこんな感じのね収納ですね。はい、でもう一個ね隣に収納がありまして、ここにはアイロン台がねあるという感じです。上にもね布団があったりしますね。で足元には靴べらがあるという感じです。電気はねつきますね。じゃあ水回り行きましょうか。はい、足元にねまずゴミ箱であったりとか体重計がねこのようにあります。で洗面台がねこういう感じのもう大理石でねビシッとなってますね。でティッシュとコップ、はい、でこんな感じのね蛇口です。はい、でクラブツリー&イブリーのね石鹸だったりとか、まあこういったねアメニティ類が一式ございます。はい、もう化粧水なんかもね置いてありますね、乳液。はい、でこんな感じのね時計とタオル。どうですかこういう間接照明、結構明るいですよね。はい、でタオル引っ掛ける台があって、でこちらにね洗濯物干していただくロープがあるという感じですね。でここね開けていただいてこんにちはできますけど、もちろんね閉めていただいてお風呂入っていただくことはできます。ただね開けて入っていただくとレインボーブリッジとかね見ながらね入っていただくことができますと。はい、バスタブはねこんな感じの大きさでですね、まあ、結構ねゆったりとした広さあると思います。はい、でこちら足元タオルがねこのようにあって、下はね入ってません。で、はい、こちらねドライヤー、ちょっとドライヤーに関してはねコンパクトなねですかね、イオニティ、はい、こういう感じのねドライヤーとなってます。そしてお手洗いがねこのようにあって、絵なんかもね飾られております。まあ、ここね閉めていただきますとこういう感じのね雰囲気ですね。はい、まあ、こういう感じのウォシュレット、トイレがございます。でシャワーブースがねこちらの方にこのようにございまして、上にはですねちゃんとねレインシャワーもございます。はい、引き戸タイプとなっていまして、シャワーはどうなってたかな。はい、これは難しいですね、どういうタイプだったかな、いつもね忘れちゃいますね。結構ビビりながらやらないといけないですね。はい、こちらねシャワーは普通に右に回していただくとね普通のシャワーが出る感じですね。はい、こういう感じで結構ね威力があるシャワーとなっております。はい、まあまあね水圧はありますね。はい、まあこんな感じの洗面台となってますね。はい、そして奥ね進んでいきましょう。ミニバーのコーナーですね。はい、こういう感じでですね、上は上にこういう感じでしたっけ。一応ね電気はねつけていただくことが可能となってまして、はい、こんな感じでねライトがつきます。ここにはこういったね紅茶、そしてこちらもお茶、緑茶とかですね。こっちはあれですかね、お砂糖とかそういう感じでしょうね。はい、こんな感じのね一式セットとなっております。はい、そしてですねこういう感じでティーカップとかグラスがありまして、エスプレッソマシンはねエグゼクティブフロアなのでございますという感じですね。でポーションは3種類1個ずつで計3個という感じです。そして電気ケトルとアイスペルございます。でお水2本と、はい、下冷蔵庫なんかね多分入ってなかったと思うんですけど、はい、こんな感じで、ね、クリープのみ入ってますという感じです。ここら辺の引き出しは何も入ってないと思いますね。はい、こんな感じです。はい、ではねこちらの主寝室の方です。はい、まずね荷物このようにね置いていただく台がございますよ。はい、でその上にはねこういった絵が飾られておりまして、天井なんかもね結構高いおしゃれな感じのねお部屋になってます。いかがでしょうか。
はい、で荷物を置く台、こういったねマットになってたりしてますんで、はい、ここら辺の収納はね結構あるんですけど何もね入ってないですよね。でリモコンがあったりとか、はい、でここに DVD のプレイヤーがありますね。まあ、レイ君とかねここでおもちゃで遊ぶのにちょうどいいかもしれないですね。なんかね毎回来るたんびにこういうお部屋だったっけな、なんか違うタイプだなっていうの発見があって面白いですね。はい、で BOSE のねワイヤレススピーカーがございます。そしてこちらの引き出しにはですねソーイングセットだったりとか聖書とかねございます。はい、でテレビに関しましてはパナソニック製の50インチのねテレビがございます。はい、でこういった感じのデスク、間接照明に電話機で LAN ケーブルだったりとか電話回線コンセントが2箇所あるという感じですね。でこちらに USB-A が1箇所と HDMI、 そしてオーディオのね端子があるという感じです。まあこんな感じでドレッサーにもねなるタイプとなってます。はい、でティッシュと、これはインルームダイニングのメニューとかですかね、ゲストサービスの、はい、ご案内となってます。で椅子があってゴミ箱で空気清浄機があるという感じですね。なんかソファーとかねこんな感じでしたっけね、なんかいい雰囲気じゃないですか、めちゃめちゃどうでしょうね。ここで夜景見ながらお酒飲んだりねゆっくりできそうな感じしますね。はい、そしてこちら電話機とお水がねもうあるという感じですけど、タンダウンはね入ってこなそうですね、この感じだと。でコンセントが1箇所あって、でこちらにね、はい、空調だったりとか目覚ましとか照明とかのねコントローラーがございます。で読書灯ですね、この下は、はい、常備灯がございます。でベッドパネルの感じですね、こういう感じで、なんだろうな、やっぱりなんかちょっとヨーロピアンテイストなのかな。はい、個人的には結構好きですね。はい、で逆サイドのベッドパネルですけど、コンセントが1箇所だったりとか、またねコントローラーがあるという感じで一緒です。引き出しには特段ね入っておりません。でこちらから見たねお風呂こんな感じです。はい、今日はですねこちらのエグゼクティブキングっていうねお部屋の方にアサインいただいております。いかがでしょうか、なんかねゆったり過ごしていただくことができそうかなっていうふうに思います。はい、それではね Wi-Fi 接続しましたので速度測っていきたいと思います。行ってみましょう。はい、速度出ました。ダウンロード下りが 19.98Mbps、 アップロード上りが 20.10Mbps で、まあ、通常の、ね、ネットを利用する分であれば問題はないんですけど、まあ、多少ね私みたいにですね、まあ、ちょっとライブ配信するとかだと、まあ、若干不安定かもしれないですね。普通にね使っていただく分には申し分ないかと思います。はい、というわけでですね無事にチェックインが完了いたしました。はい、本日はですねヒルトン東京お台場さんの方にね一泊お世話になろうと思います。で明日に関しましてはですねレートチェックアウトはね、かなわず、まあ若干ね、ご配慮いただいたという感じです。12時半にはねチェックアウトをするような形となってます。で今回のお部屋はですね、まあ、そんなに階層はね高いわけではないんですけど、もう東京タワーとねレインボーブリッジ正面のねお部屋となってます。1119号室というふうになっております。でチェックイン時にですねこちらねダイヤモンド特典ということでフィットネスのね入場利用券いただいております。そして朝食の案内としまして、まあ、2階のレストランはもちろんなんですが、ラウンジの方のね朝食に関しましても明日はねオープンしているということでございました。はい、そしてねこちらがプレミアム Wi-Fi のご案内という感じですね。はい、あとはね館内の営業時間などいただいてますけど、まあ、今のところは基本的に通常通りの営業という感じなのかなというふうに思いますね。で明日からですね、まあ、3連休ということもあるので、まあ、スパに関しましては多少ね混雑予想されますということはおっしゃってました。あとはベッドの上にですねこういったねレストランのメニューがね置かれていたりとか、ヒルトングランドバケーションクラブのねご案内、これ開けていただくとね大体ねウィーナーとなってまして、下に行っていただいて景品をいただいたりねしていただくことができますんで、まあ、もしねご興味ある方はねご活用いただければいいんじゃないかなというふうに思います。で今回はですねこれ一泊なんですけれども、ヒルトンのねですねプレミアムクラブジャパンの方から一泊予約させていただきまして、税差込みでですね、まあ、約ね1万8000円ぐらい、まあ平日を利用してですね2泊でね行動を利用すれば1泊あたり1万
1500円とかね、そのぐらいで予約が取れるプランもあったりするんですけど、まあ明日はですね、インターコンチネンタル東京ベイさんの方にね、お邪魔する予定となってますんで、一泊だけね、レックンとお邪魔させていただこうというふうに考えております。はい。まあね、今一通りチェックインが終わりましたんで、ちょっとね、落ち着いたらね、これからレックンをお迎えに行って、レックンと2人でね、一泊過ごそうかなというふうに思います。久しぶりにね、来ましたけど、やっぱりね、落ち着くいい感じですね。やっぱりビューがね素晴らしいんでね、最高です。楽しんでいきたいと思います。まあ、レイ君とねアンスパとかね楽しみたいと思います。はい、戻ってきまして、レイ君とね今合流してきました。夜景もね結構いい感じに綺麗になってますよ。はい、こんな感じです。そしてですね、戻ってきたらこんな感じでね、ウェルカムスイーツが置いてございました。こんな感じ、なんだろう、チョコレートかな。美味しそうです。はい、夜景こんな感じでね、東京タワーとレインボーブリッジ、そしてね目線を右の方にねグググググググっと寄せていただきますと、はい、この通りねスカイツリーもね見ていただくことができます。上ねちょっと見えないですけど飛行機もね飛んでますね。いや今日はね本当にビューとしては素晴らしいねビューですね。やっぱり19とか20号室ら辺がいい感じしますね。はい、という感じでね、今一通り落ち着いたので、これからねラウンジの方に向かっていこうかなというふうに思います。レイ君ご飯食べ行きましょう。ソーセージあるかな。ソーセージあるかなね、行ってみましょう。はい、ということでね今ラウンジの方にやってまいりました。レイ君もね今ポップコーンとか食べてます。いる？はい、レイ君はね今ポップコーンと柿の種ね食べてますね。はい、で今日のねオードブルとしましては、なんていうんですかね、このなんかね巻かれたやつと、あとスペアリブ、あとはね真ん中にねちょっと見えづらいんですけどポテトとか、ハムとかねチーズとかがありました。美味しい美味しい、はい、美味しい。もう一個もう一個どうぞ。もう一個、はい、もう一個オリーコ食べる。美味しい。はい、レイ君ね意外とスペアリブ気に入ったみたいですね。じゃあね私の方もいただいていこうかなと思います。結構ね身がね少ない麺ですね。麺とかあったらよかったんですけど、ね、いただきます。うん、普通にスペアリブ個人的にはめっちゃ好きですけどね。あとはこういう感じのなんだろう、トルティーヤみたいな感じですかね。いただきます。レイ君これ食べれる、フライだね。うん、うまい。このスペアリブはね、レイ君めっちゃね気に入ったみたいですね。よかった、とりあえずね食べれるものがあってよかったなと思います。これ何でしょう。これ何でしょう。これ何でしょう。なんだろうね。あれは飛行機。飛行機なのこれ。大きい飛行機なの。うん、レイ君、レイ君プール行こうよ。プールいらない。なんで？一緒に行こうよ。
はい、ということでね、お部屋の方に戻ってきましたけれども、レイくんね、プール行きたいなと思ってるんですけど、アンスパにね行ってくれないですね。いや結構ね、いい感じのね天気ですし、ジャグジー一緒に入りながらね夜景見たら綺麗かなと思ってるんですけど、てっくんお願い、プール行こう。知らない。じゃあパパだけ行ってきていい？パパだけプール行ってくんでね。いい？うん、本当に？今日はちょっとプール難しそうかなと思います。はい、ということで、まぁ、ちょっとねゆっくりさせていただいて、本当はねプール行きたいなと思ってますけど、まあちょっとゆっくり過ごさせていただいて、まあまたね今日22時からライブやろうかなと思ってますんで、起きてね朝食挑んでいこうかなと思います。靴脱ぐ、靴脱いだらプールだよ。じゃあプール行く？プールいらない。なんでよ、なんで似合うじゃない、なんで、ね、ダメそうですね。ということで、まあちょっとね、レイくんとお部屋の中でねゆっくり遊ぼうかなと思います。はい、ダメそうですけどね。はい、そしてね、ウェルカムスイーツの方はバームクーヘンでしたね。美味しそうです。はい、レイ君近いです。バームクーヘンいただいていきます。美味しそうね。レイ君もチョコレートを食べたい。よし、食べてみよう。レイ君プール行こう。プール入れない。プールはやっぱりダメそうです。いや、せっかくねアンスパに来たくてレイ君と来たんですけど、残念。ちょっとね無理くりって言ってもね、トラウマになったりね嫌がるっても嫌なんでね、まあしょうがないですけど、なのですいません、今回はねちょっとアンスパのレビューに関してはちょっと難しいかなと思います。美味しそうね。プール君どうする？こっち来てください、はい、ここでバイバイして。バイバイ、はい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 、バイバイ、はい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 、おはようございます。いや、昨日もねぐっすり眠ることができました。ライブもね結構ね盛り上がりました。楽しかったです。ライブのね様子に関しましてはこちらにね載っけておきますんで、よかったらそちらも、結構長いですけどねご覧になっていただければと思います。いや今日もねめちゃめちゃいい天気です。こんな感じでですね、やっぱり東京タワー、レインボーブリッジ、もうスカイツリーもねはっきり見ていただくことできてね、この眺望は本当にね素晴らしいですね。はい、いかがでしたでしょうか。まあね、この眺望を見ていただくだけでもね非常にねこのホテルのやっぱりね素晴らしさというかですね、もう唯一無二のねあの眺望を楽しむことができるホテルだなというふうに改めてね思いました。ということでね、まあ、早速なんですけど、これから朝食の方ね食べに行こうかなっていうふうに思います。じゃあね行ってまいります。はい、今ね席の方ご案内いただきまして、結構奥の方でねこっちの方来たの初めてかもしれないですね。ゆっくりね食べていきたいと思います。あ、横りじゃない、あ、横り、こっち、あ、横り、押してみる、あ、ルスが、ルスが押しちゃったね。めんめん食べてるね。めんめん食べてる。はい、どうぞ。ソーセージ。こっち。ん？こっち。こっちだよ。はい。
一緒一緒一緒、こっちがだってまたプチってなっちゃうもん、またプチってなっちゃうよ、はい、あ、すいません、ありがとうございます、はい、こんな感じでですね、まあ、通常通りの、ね、メニューでもね、やっぱりメニューは豊富ですね。そしてオムレツがですね、なんとね、ズワイガニの、ね、オムレツ、クラブマンオムレツみたいなのがありましたんでね、ちょっといただいていきたいですね。でパン持ってきました。そしてね、こちらがね、メロンオレでございます。はい、美味しそうです。いただいていきたいと思います。はい、じゃあね、こちらのクラブマンオムレツからね、いただいていきたいと思います。よいしょ、こんな感じ、いただきます。うん、めっちゃ磯の香りが効いてて、もうカニ味噌がね、多分効いてますね。うまい。うん、持ったよ、うまい。レグソーセージ食べれる。うん、大きい。この朝食をね、食べ終わったらですね、お部屋に戻ってアンスパの方にね、レグをちょっと削り込みたいなというふうに思いますので、とりあえずね、食べ進めていきたいと思います。レク、海苔食べれる？海苔ご飯食べれる？レク君、どうぞ。うん、おいしい。はい、私はね、メロンオレいただきたいと思います。うん、めっちゃ濃厚。はい、というわけでですね、楽しい時間あっという間でですね、もうね、チェックアウトの時間となりました。なのでね、これから準備を進めてですね、まあ、お部屋を開けてクラブラウンジでちょっとゆっくりしてからね、最後チェックアウト手続きしようかなというふうに思います。で、久しぶりにですね、まずね、2022年、こちらのね、ヒルトン東京台場さんやってきましたけど、やっぱりね、落ち着くホテルですね、めちゃめちゃいいです。まあ、今回は、ね、残念ながらレイ君がね、アンスパ行きたがらずにですね、まあ、レイ君と一緒にジャグジー入ったりすることはね、できませんでしたけど、またね、今度一緒に行ければなというふうに思います。はい、レイ君、今日楽しかった？よかったです。はい、ということでね、最後までご視聴いただきありがとうございました。今回の動画に関しましてはこちらで以上とさせていただきます。この動画がためになった、参考になった、面白かったという方はぜひね、高評価ボタンとコメント気軽に残しておいていただければ幸いです。あと概要欄下の方に私 Twitter、LINE、Instagram やってまして、 URL 貼ってありますので、ぜひ合わせてフォローチェックよろしくお願いいたします。で、私の動画の方ではですね、こういったね、ホテル宿泊レビューであったりとか、航空機搭乗レビュー、あと旅に関するお得情報など発信していっておりますんでね、ぜひね、情報の取り逃し、お見逃しないようにですね、チャンネル登録とベルマークの通知ボタンね、押していただいて、次回の動画お待ちいただければ幸いです。ということでね、また次回次の動画でお会いしましょう。